旋風よ、切り裂け。旋風よ、切り裂け。旋風よ、切り裂け。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
かの者の傷を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。手応えありですな。かの者に力を。では、結果を発表するき、おめでとう。パーフェクトだからこれあげる。まだまだ先は長いよ。それじゃ、頑張ってウキ。それじゃあ、気を取り直していこうか。姫の前で無様な戦などできませんからな。漂流兵団クレイマーを撃退し、橋を渡り終えた一行は先を急いだ。だがその先にある砦が漂流兵団のイメルダ将軍に攻撃を受けていた。どうやらイメルダはこの砦を利用してエルウィンたちの邪魔をしようと企んでいたようだ。しかし砦を守っていた老剣士アーロンのおかげで今のところ砦は落とされていない。だが村人たちが危険なことには変わりない。エルウィンたちは村人とアーロンの救出のために漂流兵団に戦いを挑むのであった。